今聞いたところ、この水車、昨日着いたそうですね。昨日っていうと12日。この池ずっとお休みしてて、数釣りエリア。お休みしてて、昨日これが動き出したそうです。で、実際今魚全然見えませんね。ボトムに下がっているのか、どっかに行っちゃってるのか、わかりません。まだ釣ってないので。で、ちょっと探っていって、どの辺に魚がいるのか見てみたいと思います。色物エリアは、ドクリアで魚がよく見えます。ついてる場所も見えます。で、この数釣りエリアは、まあ、この水車が動いてる人材かどうかわかんないんですけど、ステインぐらいで、よく見えません。池の中は。なので、魚がいるかどうかさっぱりわからない。前あんだけいっぱいいたんだから、それがどっかに行っちゃってるとは思うんですけど、どこにいるか全くわかりません。なので、ゆっくり探る、本当は探ってる暇ないんですけど、ゆっくり探るか。大物エリア、ちょっと行ってみるか。ゆっくり今日一日やるか、ちょっと考えてみます。